いいでしょ、最高でしょ。あ、なんか雨パサった。ちょっとこんなシンプルになると思ってなかったしな。こう並べてたからね。そうこうしたかったからね。そうで寝るときにうわこれしまうのめんどくせえっつって大体二股かしてこの奥にこう入れて逃がしてたの。2回だったんだ。いや、何回って記憶あるんだよ。割れるぞ、中タイムだったら。はい。これ、節ある、節。割れるよ。お酒はいつ来るの俺ね。ちょっと移動できない。なんで僕行かないの。作りに来ていただかないと。これいけないです。そのナイフでいい。いや。こっちで。はい、お願いします。一番搾りだってウルトラシップ同じです。もう口開いちゃってる。風まくりや。足めちゃめちゃ熱い。お、だいぶいいんでしょ。うわうまそう。どうも、このいいとこだけ。時間も決まちょっと高さがさ。時間。あ、いいじゃない。時間いけんじゃないそれ。いいじゃん。あ、いいんでしょいいんでしょ。八重っぽくなったよ。あー、音が違うね。やばいやばい。お、いいね。お、火ついたもん。油に。あ、いいですよね。あれ強すぎるよ。まあ、直火だからな。いや、このあっち食わないと消えるんわあ、結構あれだね。冷えた風が入ってくる。最高だ。これこそまさに北海道だ。
いやめっちゃこう公園つけるでしょそう奥ね奥スタイル。いスタイルまた笑うや笑わないよ。そうキリン100年で。キリ100ねキリ100うまいね最近死んでも大して変わらなくなりました。いや焚き火した。ほんと久々だな焚き火。何したいパリピにしたい。めっちゃパリピで。パリピ映ってるもしかして俺こうやってやってたじゃんずっと映ってる。めっちゃパリピ映ってる。動画になるなる。パリピのところめっちゃパリピやる。俺また変なやつじハッシュタグまた変なやつ。ゃんやめろ言うなそれまた変なやつまたって何でも俺暑いの寝れないから。俺関係ないよ暑い方がまだいいそう暑いのが寝れるっていうのがいいよね。俺暑くて寝れないからこう多分今日抱いて寝る。抱いて寝る気温ではないの今日いやいや今日は抱いて寝る。お疲れ。おじキャンプチャンネル